くるくるアニメーションを作ろう。はい、まず最初に丸を2つ描きます。コンパスを使ったり、こういう丸いもので外側を鉛筆でくるっとなぞって、押さえながらなぞって丸を2つ描きます。次に絵を描きます。大きく描きましょう。一箇所だけ変えて描きます。今回はワニの口を開けたり閉めたり変えてみました。次に色を塗ります。色を塗ったらちゃんと片付けましょう。次に丸を切ります。ハサミで切ります。手を切らないように注意しながら切ってください。また紙を動かしながら切るととても切りやすいです。はい、もう一個も切ったらハサミは元の場所に戻してください。次に割り箸を絵の後ろにつけます。つける場所を確認して、セロハンテープでしっかりつけていきます。この時セロハンテープをちょっと長めに貼ってギュッとつけると割り箸が動かなくなるので、やってみてください。最後にのりやテープでもう一つをつけます。のりはセロハンテープの貼ってないところにのりをつけてください。テープの場合はテープを長めに取って輪っかにして貼っていきます。テープの場合はちょっと多めに貼らないと取れちゃうので気をつけてください。で、位置を確認しながら貼ります。キュッと押さえて完成です。ぜひお家で作ってみてね。